カッパをご存知ですか？本当にいるんですよ。なんだと？あの妖怪がなんと若島の集落に姿を見せたそうです。妖怪か人か、調べてみるとしよう。お侍様。いやー、誠、この日吉とは珍しき場所です。その竹は何だ？よく育つんですよ。この竹林は弱き者を守ってくださるのでしょう。巴の消息は？日吉の家の内と外で人が居殺されたそうだ。おかげで村の往来はすっかり減ってしまった。巴の仕業だと？適切な場に弓取りを置けば村の孤立などたやすい。先生が長尾家でお使いになられた平日ですね。巴は覚えが早いな。いかにも、まるであなたの分身です。ならばそれを逆手に取ってやるぞ。いかにして敵を見つけるのです？己を巴と思え。
日吉の人の出入りを掌握するのであれば、どこに兵を置く？浜への道は数人で足ります。さよう。宿の後ろの道に。いいな。隠れ場もなければ見通しも悪い。わずかな人数で村全体を制すのだぞ。村の橋を見張る者がいるでしょう。いかにも。村の入り口を兵で固めてはいかがでしょう。もはや街道に人はおらぬぞ。兵を置くだけ無駄だろう。村の南の道は上り坂、弓を射るには最適かと。筋がいいではないか。見込みがあるな。では参るぞ。巴には他に何を。余さず教えた。長尾家を去った言われさえも伝えてやったぞ。湯に浸かるため身を引いたのだがな。あなたの意志とは思えませぬ。そうか。なぜそう思うのだ。女子と恋仲になり追い出されたと叔父上から聞きましたゆえお主の叔父君は大層愉快なお人だ。違うのですか。すべてわしが決めたこと。指南役を捨てたことに後悔は。弓の腕を鍛えるほど己も鍛えられ、武士の本懐とは己に勝ったのみ。後悔などないぞ。そろそろだ。用心しろ。罪なき者をやつらめ。人殺しを三途の川に送ってやるとするか。Someone who acts a queen! Some bish bison yom tell today. You should say it. Some mota, some nasin bull gomchin! No, face your son! Binin a car, terrig or not tolkogatastik! Some mota! Nigin bidden lu harvard when! Look o samurai chin nonsense to that. Ready? Zataki! Bill, oh no!罪なき者まで殺めて、
巴は島民としての誇りまで捨てたのか。同士打ちさせて島を取るのか。私の古い友も寝返りました。心弱き者ほど権や富や地位を求め、本意などたやすいものよ。いずれにしろ二人は執事を疎んじておったのでしょう。お主は優しすぎるな。優しさは強みです、武士にとっても。誰の教えだ、孫子か。叔父上です。慈悲の心は仇にあらずと示してくださいました。志村殿が情けをかけた者は害なき者の過ちなよ。巴はいかにして弟子に。父親の粗末な夢だけ持って道場に現れ、帰ろうとしなくてな。追い返そうとはしたぞ。だが次から次へと的に矢を当てようって、まったく度肝を抜かされたわ。鍛えていたのでしょう。構えは無駄。あれでは戦に向かぬ。だが矢を外すことをためらう。天賦の才か。殺しの才。遅すぎたかな。Ready!
石川はいるか。己、何をだ。ああ、言伝がある。申せ。石川、日吉の民は全て命を乞うことになる。長尾博典に撃たれた者の。黙れ。長尾博典、賊に殺されたはずでは。昔の話だ。優れた弓取りだったと聞きます。弟子だったのですか。いや、全て巴のデタラメだ。全てではないでしょう。疑心暗鬼にさせるための策だ。日吉を守れるのはわしら二人しかおらんからな。ならば信じましょう。うん、村の守りを練らねばならん。手はずが整ったら道場に来い。いい子だ、影。Thank you.